毎度どうも。毎度岩本でございます。さあ岩本さん、はいよ。はい、毎年恒例この時期がやってまいりました。はい、岩本さん、ドラフト会議が26日に行われるんですけども、はい、はい、今回の動画はですね、どんな選手をファイターズは獲得すべき、それからドラフト終わった後外国人などなど、このオフどういった選手のところを補強していくべきなのかっていう動画を今回撮りたいと思うんですけども、若い選手が多いチームだけにね、はい、はい、ほんで強化指定で成長著しい選手も多いだけに、はい、僕は基本的に今のメンバーで優勝争いできると思ってるぐらいやから。でもこれがね、だから噂が抜けるとか加藤が抜けるとか巷で言われてるでしょ。はい、で、まあ、バッターの方では大きな変化がないんだけど、だったらスラッガー要素がたっぷりな今のスラッガーたちがおっと危機感を感じるような即戦力バッターも欲しいかな。ピッチャーで言うと投げる体力のある先発ピッチャータイプ、言うたら去年一昨年のドラフトで隅田がすごく人気あったとか、そういったタイプのピッチャーが今大学や社会人にいるんであれば、まあ、これを欲を持って取りに行きたいかな。ちょっと思い返してほしいんですけど、2022年の指名選手っていうところがですね、はい、ドラフト1位では矢沢投手ですね。はい、2位で金村投手行ってるわけですね。はいはい、で3位で加藤豪介内野手、うんうん、4位で安西かなと投手、これ高校生の、はいはい、今もう本当に育ててる最中ね。はい、で5位で奈良間選手内野手ですね。はい、で6位で、宮内春樹投手、うんうんうん、これ社会人からピッチャーを取ってきてるんですけども、はい、まあ、傾向的に言ったらこうどちらかというと大学社会人のピッチャーを多く取ったっていう傾向が昨年だったんですね。でまたそうなると思うよ。やっぱ最下位のチーム、5位ぐらいのチームって育成よりも結果出したいんで、はい、即戦力多いと思うわ。あ、うん、大卒社会人卒でちょっと名前の出てる選手はめちゃくちゃリストアップでバンバン上位で指名するんじゃない。僕はそう思う。それの方がいいってことですね。戦力にもなるし、今本当これからホップステップジャンプの手前の選手たちがぐっと化けるから。ということはこう1位はスラッガー的な要素の打てる内野手。ああでも1位は僕ドライチは大卒のピッチャーでいいと思う。あ、1位はピッチャーでいいですか。取られるもん、ドラフト1位になるようなピッチャーって少ないから。あでしょ、少ないから、だから早く指名しないとなんだよね。日本ハムでこうウェバーでもこう早めに取れますから、2巡目でドラフト1位はピッチャー、大卒のピッチャー行くんじゃないの。2位はどうなんですか。まあ、まだもうピッチャーはじめ上がってると思うよ、大卒の即戦力。ピッチャーピッチャーで行くべきなんですか。いや、行っても全然おかしくないと思う。へー、なるほど、うん、それだけ見込みのある野手が多いから。うん、あ、そういうことなんですね。うん、見込みは野手の方が長けてるもん、ファイターズは。ピッチャーはもう柱が2つ抜けるかもって言ってるぐらいだからね。はいはいはい、うん、となるとこう岩本さん、例えば岩本さんが見てて抜ける抜けない別として、うん、こうピッチャーあとなもうちょっと置いたらいいのになみたいなことはやっぱり解説されてる時ってそういうありました。ブルペンで、はい、サイドスローが欲しい。あ、それはどっちですか。アンダースローじゃなくて右のサイド。お、左のブルペンがスリークォーター気味でしょ。はい、河野も福田も、はい、宮西も、はい、でも右のサイドはね、やっぱ優勝した時って右のサイドスロー活躍してんね、うん、立山さんでしょ、はい、マイケル中村も、秋吉がいた時も強かったでしょ。強かったですね。やっぱサイドハンドいると左出しやすくなるから。あ、なるほど。去年のドラ5、ドラ6の宮内がやっぱ初め重宝されてて、はい、まあ、前半やっぱいい勝ち星重ねたやん、ファイターズ、うんうん、他のピッチャー左も出しやすいから、だからピリッとした右のサイドスローなんかいたらパーンとピックアップするんじゃないか。ああ、そういうことですね、うん、なるほど。じゃあもうこれドラフト1位は即戦力のピッチャー、まあ、これは左右とは右左どっちでもいいと、まあ、いいと思う。先発型がいい。とにかく先発型のピッチャーをピックアップしてほしい。で2位で右のサイドの即戦力が欲しいって感じですね。いればね、僕ちょっとリストチェックしてないから分からんけど、はい、もういればそのあたりはちゃんと多分リストに入ってると思う。で2位で取ると。で3位はどうするんですか。ああ、もう
そのあたりからも育成に転じてもいいぐらいじゃない。高卒あたりのね、まあ、高卒の質のいいピッチャー欲しいね。高卒の質のいい、言うたら辰光太の対抗馬出てこないですからね、辰くんが何してるんかなと思うんですけど、辰光太ピリッとしてほしいやん、うん、僕だってね、1年目2年目の時に天理高校で甲子園の優勝投手だった南隆二っていうのが入団してきて、はい、まあ、すごい刺激になったもん、うん、当時彼の方がやっぱ球も速かったし、もう全然追い抜かれたもん。ほんでも一層練習に力入ったの覚えてるよ、うん、ってなると3位で高卒のピッチャー行きたいな。ああなるほどね、じゃあピッチャーピッチャー大ピッチャーピッチャーピッチャー来ました。で4、5、6、この下位のところのドラフトではどういう戦略で行っとくべきなんですか。それで言うと左バッターでスラッガー的もそうやし、矢沢を刺激するようなそんなバッターがいていいんじゃないですか、うん、それとやっぱ二遊間、二遊間の争いいいですねってここ2年言ったけど、やっぱりドーンと出てくる選手が少なかったんで、はい、そろそろベンチがもうこのメンバーが主ですよっていうのを決めるぐらいの刺激を与えてくれる、奈良間のような磯畑のように足が効くような内野手出てきたら面白いんじゃない。ほんだら水野が上川端が一層ピリッとして、タクちゃんあたりがおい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 って身の色変えるやん。石井和成選手もいますしね。そうやね、ピン何してんねん、ここでも名前出てけへんっておかしいやろ。そうですよね、はい、シーズン中に郡司や野村 J がセカンド守るってどういうことやん。どんだけ苦しんでるんですか内野手事情っていう話やから。いやだからあの時にね、まあ、郡司がセカンドとか野村がセカンドで、ね、出た時に内野手悔しくないんかなと思う。もういい加減にせよぐらいの気持ちになってやってくれよと思ったぐらい。なるほど、まあじゃあそういうことはそこで内野手を取っとくといいと、うん、二遊間ね。で、まあ下位はもう外野手はいらないですもんね、十分ですよね。外野手渋滞中やな、だって選手困ったら外野生かしたりするやん。キャッチャーどんだけ外野守ってんねんって話。だからもう外野が最近レスキューゾーンになってるからとか言いつつ、ごっつい守備範囲の広い肩の強い外野手来たら万波が一層強くなったりするからね。俺は松郷あたりもうかうかできへんよってなると、やっぱりピッチャー多めのドラフトになりそうですね。そういう話になると思います。そうですよね、はい、はいはい、そうするべきじゃないでしょうか。はい、はい、6人中、まあ、6人なのか7人かはちょっと分かりませんけども、まあ、即戦力、はい、それとあと高卒っていう部分で分けて、まあ、ピッチャーをはい、たくさん取るようなドラフトに今年は、即戦力ピッチャーでいうと即戦力2枚に育成1枚に、ほんであとは野手のごっつい山椒の効いたピリッとあスパイスの効いた選手、こういう形になるんじゃないかなと勝手に思っております。なるほどですね、まあ、皆さん見てる方がどういう選手がいいかってよりね、具体的な名前とかを書いていただけるとね、楽しめたりもすると思うんで。そうやね、で助っ人外国人今交渉してる選手とかいるかもやから、そういうバランスも見てくると思うんでね、うん、いずれにせよドラフト会議で誰が手を挙げるんでしょうか。楽しみでな、毎度お気に入り。